目玉焼きを忘れちゃいけない。ちょっと固めの半熟がいいかな。黒パンの上にレタス、照り焼き、チェダーチーズ、それから玉ねぎ、トマト、目玉焼きを乗せていって、最後にはいどうぞ、コカトリス照り焼き月見バーガーだよ。すごい。おいしいおいしい。甘くてしょっぱくていろんな味がする。飲み物は？飲む。私も。いっぱい食え食え。我らの分はどうした？分かってるよ。フェルたちはこっち。このボリュームなら文句ないだろう。おお、すごい。